12月11日日曜日。おはようございます。ボス、なんだか元気がありませんね。コーギーたちが店に来るのも今日が最後なんだぞ。何を喜べと言うんだボスめっちゃ喜んでたんか。コーギーでも1匹ならいい。1匹、2匹までならめちゃめちゃ可愛いだけど、大量に押し寄せられると結構きついなっていうのが1日目2日目で分かったんだけどどう？コーギーたちが店に来るのも今日が最後ってことを。柴犬鑑賞協会あたりがうちを貸し切ってくれるといいんだがな。ボス、問題は一つずつ順番に解決していきましょう。待てよ。そうだ、知り合いにポメラニアン開発訓練所の関係者がいるぞ。いるんだ。そう。問題は一つずつ順番に。金曜日からずっとピリピリしてるじゃないですか。ギルのことでも心配してるんですか？何を言っている。ギルのことなど全く心配していない。この信頼感。さあ、音楽をかけて一日を楽しんでくれ。わかりました。ジルがボロボロなんだよな。What's why? 私は誰と？別に同じの入れてもいいんだけど。あれ？消すときどうだったっけ？右クリック？右クリックでしたね。ネオアバターって名前、タイトルがいいな。この曲か。なるほどね。好きかも。ネオアバター。一日を変え、一生変えるカクテルを。また会ったね、バーテンダーさん。あら、ミズ・ベティ。こんばんは。コーギー好きな人も。そういえば名乗ってなかったな。名前はディールと言います。よろしく。よろしく。よろしい。よろしい。二人ともそのドヤ顔やめてくれない？今日は何にいたしますか？私はビール。今日は運転手ではないので、僕はフリンジウィーバーを。かしこまりました。すぐにお持ちします。フリンジウィーバーとビールを。普通だ。フリンジウィーバーとビール。1、カルモトリンが、はい、フラナカイトでした。キーボードよくみんな間違えないな。すげえ間違えるんだけど、1。味熟成させてミックス。1、2、3。キーボード入力難しいわ。で、ビール。名前で検索ビール。アデルハイドが1、ロントンエキスが2、デルタパウダーが1、フラナガイドが、間違えた。フラナガイドが2で、カルモトリンが1、2、3、4をミックス。1、2、3。お待ち。はい。ありがとう。ありがとう。なんだかぼんやりしているようですね。犬の相手をしすぎたせいかしら。まあ、それはそうなんですけど。金曜日からボスの様子がおかしくて。おかしいってどんな風に？恋している感じ？それとも言っちゃってる感じ？冷蔵庫の中の死体が見つかりませんようにってそわそわしている感じ？そもそも予約が入っていることを聞かされたのだって開店直前だったし、それになんだかずっと考え事をしてて上の空って感じで。あなたも人のことを言えないと思うけど、私よりひどい感じで。それは重症ね。この眉間にシワ入るの可愛いな、ベティ。いつものボスらしくなくて、それで何か良くないことが起きてるんじゃないかと。
良くないことってどんな？あなたのボスが裏で人身売買をやってるとか？いえ、そういう免許は持ってないはずです。でも考えても仕方ないですね。仕事に集中しないと。人身売買免許があればいいんだ。なるほど。あなたの仕事のこと聞いてもいいですか？ええ。ずっと気になっていたんですが、BTC のバーテンダーになるには何か資格が必要なんですか？あなたはどんな勉強を？ BTC が一から研修してくれるから、事前に勉強しておく必要はありません。いいなぁ。研修というのはどんな内容ですか？エチケットとか規制にまつわる内容が多いですね。研修期間の大半はシミュレーションの中で過ごすんですけど。ネワバタ2回目だな、これ。シミュレーション？シミュレーション？いろんなケミカルハザードが起きた場合を想定して訓練するんです。マジで？店で使っている原料が引き起こす可能性のあるあらゆる状況に対処できるようにしておくってことですね。そうした災害が起きる可能性は非常に低いんですが、運を天に任せるよりはマシかなと思います。確かに。よっこいしょ。マイクの位置が気になって直してた。音量ちょっと下げたいな。よいしょ。フィルター、ゲインを上げると。曲ごとに結構音量が違うから難しいな、やっぱり。フィルター。ちょっとでかいか。ちょっと離れる。まあ、こんなもんか。あんまり近づきすぎないようにしましょう。BGM もちょっとでかくてもいい気がするけど。はい。あとでカットしておきまーす。すぐ後でカットする。はい。ゲーム画面。なるほど。ちょっと外しますね。他のお客さん、犬の相手をしてきますので。ええ、どうぞ。ミスターパフパフ。奴らが俺をつけてくるんだ。奴ら。キャベツだよ。腐ったれのキャベツどもだ。妄想に取り憑かれてないか？大丈夫か？奴らは常に目を光らせてる。俺の尻を狙ってるんだ。あなたの、いえ、知りたくないです。何かあなたが落ち着けるようなものがあればお出ししますが。ブルーフェアリーなんかいいかもな。でかいやつで頼む。わかりました。この犬に L サイズのブルーフェアリーを。疲れてるな。疲れてる。ジルも、僕も。間違えた。リセット。1、2、3、4。フラナガイドが1。カルモトリン適量か。でもあんまりいっぱいいると余計悪夢を見そうだな。熟成させてミックス。綺麗だ。はい。ごめん、パフパフ。ごめんなミスタースワン。でっかくすんの焦った、普通に。3回目のワンジョビって何なんだ？何を翻訳したらこうなるんだ？ありがとう、ナイス翻訳。どうかしましたか？
どんな問題も酒が解決してくれるさ。そうでしょうか。まあ、仕事柄飲まない方がいいとも言えませんけど、何にいたしますか？ガットパンチをくれ。わかりました。この飲みだらけの動物にガットパンチを。殴りそうだけど大丈夫かな。ガットパンチ。ブロンソンエキスが5。2、3、4、5のフラナガイドが1。カルモトリンが、熟成させてミックス。はい、どうぞ。ありがとう。なあ、自分が間違った種族に生まれてきたんじゃないかって罪の意識を感じることはあるかい？何ですって？俺たちはレイシストだって、みんながそういうもんだからさ。それで。あなたはレイシストなんですか？そんなことはないけど。じゃあ、他のコーギーたちは？間違いなくレイシストだね。っていうのは、あなた自身に対して言われてるわけじゃないなら、心配しなくてもいいんじゃないですか？一般論を自分に当てはめない方がいいと思いますけど。確かに、それはそうかもしれないけど。ねえ、昨日帰り道ですっごく可愛い子を見かけたんだけど、あなたも見た？キャットプーマみたいだったな。丈の短いドレスに目は義眼で。人工装具に対して文句があるんじゃなかった？あら、可愛い子には文句はないわ。それに、私が反対してるのは人工装具じゃなくて身体強化だし。違いがわからないけど。じゃあ説明してあげる。片腕を失った人が元の腕と全く同じ機能を持つ義手に交換するっていうのは別に構わないの。でも、銃を内蔵した義手と交換するとなると、それは許せない。もっと許せないのは、スポーツで結果を出すためとか、ファッションや一時の気まぐれのためだけにそういう手術を受けることね。そういうのはほんとダメ。それが人工装具と強化手術の違い。交換か強化か。リディムが工場出荷時のパーツを面白半分に交換することがあるけど、それについても大体同じような意見。そうやってパーツ交換だけで何かを改善しようとしていると、きっとあまり良くない結果になると思う。君がそう考える理由は分かったけど、どうして女の子が強化手術をしてないって思うんだい？もともと視力が悪かったなら、それを治療しただけでも強化に投するんじゃない？君の考えでは修復は強化に当たらないのかい？血管のある箇所を交換していると同時に強化していることになると思うんだけど。それは、つまり、まともなこと言うのはやめてよ、このポンコツ。私の信念にひびが入るじゃない。楽しんでますか？あ、バーテンダーさん、早かったですね。今日は犬が少ないというか、お酒を注文する犬が少ないようなので。何匹かチケットを食べてしまいまして。犬！かわいい。でもチケット食べて大丈夫なのかな？やれやれ、私が後で何とかしましょう。で、何とかしましょう。やっぱりあんま良くないのか？ねえ、バーテンダー。強化手術についてあなたはどう思う？母さんがよく言ってました。誰でも自分の尻からシャンデリアを作れるって。ジルの母さんよくわからないことをよく言ってるな。自分の肉体は自分で選ぶものだという意味でしょうか。多分。本当？自分の尻からシャンデリアを作る。ジルの読解力が強い。その人が他の誰も傷つけていないなら、憎んでも仕方ないっていうか。ほらね。私は別に強化手術をした人が憎いって言ってるわけじゃないのよ。強化手術そのものに反対しているだけで、強化手術をやった人に反対してるわけじゃない。十二やそこらの子供じゃあるまいし、そんなことで人を憎んだりしないわよ。有言実行で頼むよ。どういう意味よ。仕返しが怖いからね。それ以上は言えない。
何か注文なさいますか？私はまだ大丈夫。君が今飲んでるのは僕のお酒だけどね、足りなかったんじゃん。わかりました。何かあったら声をかけてください。はーい。さてと。うわ！仕返しは避けられなかったみたい。ババイって何？ババイって何？謎の名前のコーギーに興味を感じることはないかい？とはいえやっぱりこれ飼い主がつけたんだと思うと、そうそう、もう飼い主ども！はい。あんたは信じちゃくれないだろうが。トイレに行ったらよ、シンクのてっぺんから別の犬が俺のことじっと見てたんだ。鏡のこと？違う、他に犬がいたんだよ。そうですか。ご注文はどうしますか？シンクのてっぺんに犬がいたってのに何もしてくれないのか？その犬が誰かに危害を加えることはないでしょうし、心配いりませんよ。これから大変なことになるやつかな。怖いな。悲しいな。だといいけどよ。じゃあ甘いやつをくれ。激甘のやつを。すぐにお持ちします。この犬に甘いカクテルを。アデルハイドが甘みだったっけ？味。シュガーラッシュが、シュガーラッシュそんなに甘くないな。まあ、21だから、割合で言えば3分の1が超甘いって感じだけど。スパークルスターも同じ感じか。ブルーフェアリー強っ。ブルーフェアリーですかね。これは15分の 3？ だとしたらブルーフェアリーがやっぱ強かな。ブルーフェアリー行きましょう。1、2、3、4。プラナガイドが1。で、量が少ないとやっぱりこっちの方が音が聞けていいな。マウスで操作する方が。ミックス。はい、どうぞ。ありがとうよ。シンクのてっぺんの犬のことよろしく頼むぜ。わかりました。ご安心を。さてと。早かったですね。さっきも言いましたが、今日は犬が少ないので、3日間貸し切りだと聞いたので、もっと大勢でいらっしゃるのかと思っていましたが、あなたがいない間にこいつがね、ブリーディングジェインの方がパイルドライバーより美味しいなんて抜かしたの。そんなの大間違いだって教えてやって。飲み物の味よりもアルコールの方が強いようなお酒は飲んでも意味がないと言っているだけだよ。ですって、バーテンダーさんの意見は？バーでノンアルコールカクテルについて議論する意味はあるかしら？私の意見ですか？バッドタッチを注文されるとどう頑張っても笑ってしまいますね。それは意見じゃなくてただの事実でしょ？まあいいわ。パイルドライバーかブリーディングジェイン、どっちかちょうだい。どっちが美味しいか決めてよ。パイルドライバーとブリーディングジェイン。すぐにお持ちします。どんな組み合わせでもいいから、とにかく2杯。なるほど。パイルドライバーはアッパーが強いやつやな。鏡の前でこの名前を3回唱えるとバカだと思う。パイルドライバーはパイルドライバーでいきましょうか。フラナガイドが3。カルモトリンが1、2、3、4。ミックス。1、2、3。さて、どうしようかな。じゃあもう一個はやっぱブリーディング J にしときましょうか。ブロンソンエキスが1の、デルタパウダーが3の、フラナガイドが3。あ、ほんとだ。これはアルコールがないのか。ブレンド。1、2、3。
へい、小町。これなら喧嘩にならないでしょ。ずいぶんひよったわね。なんてね、冗談。賢い選択よ。文句なしだ。そもそも、どうしてそんな議論になったんです？コーギーのためだけに働くのは、私にとってはそんなに魅力的なことじゃないっていう話をこいつにしてたの。どうして？コーギーだよ。可愛くて、モフモフで楽しくって、見てるだけで笑顔になれるじゃないか、天職。もうちょっとマシなセリフを言ってくれる？伝説によると、コーギーは妖精によって作られ、ドラゴンと戦うべく育成されたらしい。どうした？嘘ばっかり。その話は私も聞いたことがあります。あるの？本当に？それはともかく、どうしてコーギーがそんなに嫌になってしまったんだい？わからんでもない。わかんない。多分、コーギーの最悪の面しか見たことがないから？あなたはコーギーの幸福な瞬間しか見たことがないのよ。私は糞のサンプルを集めたり、飼い主の糸ようじを食べちゃったコーギーの肛門をほじくったりしなきゃいけないんだから。獣医なのに、コーギーたちからは母親代わりだと思われてるみたいだし、それも悪い意味で、最悪だな。産婦人科医みたいなものよ。それはちょっとよくわかんないな。おっぱいだって女性器だって、最初は嬉しくても、しばらくしたら見飽きちゃう。で、見えるのは自分が治療しなきゃならない問題だけになる。コーギーが抱えてる問題は、可愛い問題だろ？どうかしら。産婦人科医も自分の好みの患者だけ見てればいいってわけじゃないし。産婦人科医じゃなくて、君の仕事の話だよ。産婦人科医とコーギーがぐっちゃぐちゃになってなんかこれはもちろん、私の仕事も同じよ。コーギーたちの相手が嫌になったっていうよりは、あなたがコーギーに取り憑かれているのにうんだりしてきてるってところかな。取り憑かれてるんじゃなくて、情熱を燃やしてるだけだよ。眠るときはコーギーのぬいぐるみと一緒だし、壁一面コーギーたちと撮った写真で埋め尽くしてるじゃない。頭おかしなりそうやぞ、それ。それだけ情熱があるってことさ。情熱がありすぎるのも問題よ。問題といえば、カーディガンとペンブロークの喧嘩について、重役たちにはもう相談したのかい？明日みんなが揃うから、その時に報告しようと思ってたところだけど。でも、どうして私が報告しなきゃならないの？まず、重役たちは僕の言うことをあまり真剣に聞いてくれないからね。なるほど。その点については私も重役と同じで真剣には聞いてないけど。こら。真剣には聞いてないけど。そうじゃなくて、重役といえど犬だからさ、命令口調でビシッと言える人じゃないとダメなんだ。私の声が威圧的だって言いたいの？声だけじゃなくて、振る舞いも態度も全部。じゃあ、私の立ち居振る舞いは高圧的だっていうのね。別の犬種同士で争ってるって話ですよね。そう。思いのほか深刻で、このままじゃ会社が潰れてしまうかも。恐ろしいことだね。そうなれば、犬の家族たちが路頭に迷ってしまうかもしれない。みんな飼い主いるのでは？それって動物愛護の観点からはどうなんです？非道徳的な虐待行為に当たるんじゃないですか？法的にはグレーゾーンってところね。なぜ犬たちが自分の意思でやってるってことだから。仮に犬たちの意思じゃなかったとしても、こっちが虐待したり搾取したりしてるわけでもないし。それどころか、すごく打ち解けた雰囲気の会社で。打ち解けたといえば、ユーゲンはどうしてる？元気だよ。まだ背中が痛むって言ってるけど、薬を飲むのはやっぱり嫌がってる。俺はそんなに軟弱じゃないって。ユーゲンって誰です？僕の後見人ですよ。僕は数年前に晴れてテストに合格して独立したんですが、未だに彼のことを放っておけず。でも、そういうのってよくあることですよね。
リリムが後見人を家族のように感じて離れられなくなるっていうのは、リリムだけじゃなくて人間も同じよ。いろんなものに執着してしまう。時には物に対しても。うちのおじいちゃんなんて自分の息子たちより愛車を大事にしてた。財産をすべて車に相続させるっていう遺言を書いたおじいちゃんのこと？思ったより執着してたな。そうそう。リリムの後見人になるには手続きとかあるんですか？まずは AI 評議会に出向いて用紙に記入するんです。評議会は候補者の素行を調査して、それで後見にふさわしそうだということになれば許可が下ります。その後、リリムを引き取ることが決まると、1週間前にそのリリムのデータ一式が送られてきます。引き取った後は、リリムが3種類の人格テストに合格するまで面倒を見なければなりません。リリムがその後も後見人の元に残ることを望んだ場合にどうするかは、後見人次第といったところです。じゃあ、養子縁組と宝くじが一つになったようなシステムなんですね。そのおかげで多様性のあるデータを集められるのです。同じモデルのリリムでも別の後見人の下で育てられれば全く違う性格に育つ可能性もあるということですね。後見人に何かあったらどうするの？そういう時は別の後見人が評議会に申し出て自分たちの方が後見人にふさわしいと請願できる。後見人が何らかの理由でリリムの面倒を見られなくなってしまった場合や、養育放棄や虐待の証拠なんかがあるときにね。この話題については随分スラスラと喋るじゃない。あらかじめプログラミングがされてるみたいに。セイファーに転職する前にしばらく関連部署で働いていたからね。つい反射的に答えちゃうんだ。後見人になることに興味があるんですか？どうでしょうね。AI のこととなると、ただのオタクなので。後見人になっても報酬は大したことないわよ。なるほど。さてと、ちょっと犬たちの様子を見てきます。名前なぁ、どうしてそんなかわいそうな。金の無駄みたいな名前かなってわあ、セリフもひでえわ。おい、女。すまない。女なんて呼ぶつもりはなかったんだ。ちょっと自分の尻尾を追いかけてぐるぐる回ってたら興奮しすぎちまって。かわいい。かわいい。それはかわいい。すまん。とりあえず何かくれ。わかりました。この犬にとりあえず何かを。甘いものがいいかな。じゃあスパークルスターでも飲んでおき。熟成させてミックス。こいつはいいね。最高だ。最高。ダメでしょこれ。尻尾追いかけていっちゃったのかな。はい。いや、僕は他の犬種の価値もちゃんとわかってるよ。ポメラニアンもいい犬だ。でもコーギーとは違う。まあ、それはわかるけど。つまり、私が昨日見かけた子のことだけど、さっき話した。その子と一緒にいたホワイトナイトの子もなかなか悪くなかった。アーマーの下は多分筋肉ムキムキなんだろうな。私の好みはもっとほっそりした子だけどね。見た目がいいからって、それが自分の好みとは限らないわけ。バーテンダーさん、あなたはどうです？どうって何が？どの犬種が好きですか？私が思ってた質問と違うけど、犬はそんなに好きじゃないんです。ペットは何か飼っていますか？ええ、フォアという名のオス猫を。野良猫だったのを助けたんです。女の子を助けるのはどう？好き？何か気の利いたことを答えるべきなんでしょうけど、答えだけ言うとノーです。変ね。救出願望は万国共通だと思ったのに。どうしてフォアという名前にしたんです？フォアっていうのはリリムの名前なんです。私がちょっと前に会って。
いえ、なんでもないです。モアってゴルフで気をつけろって掛け声でしょ？なんかダサい名前ね。アホよりはマシです。フォアとボール遊びをしたらきっとフォアボール間違いなしですね。うん。おまけに好物はフォアグラだったりして。二人ともそんなに殴られたいの？ベティ、ダジャレをそんなに毛嫌いするのはやめなよ。ダジャレを言ったのは誰じゃなんてね。それはともかく、さっき言ってた救出願望っていうのはどういうこと？あなたも聞いたことがあるでしょ？わがままで危険な人たちが愛の力によって救済される話。我が犯罪から足を洗う話。路上で客を取ってるドラッグ中毒の少女が善人の男と出会って変わっていく話。ロマンスのお決まりのパターンよ。君の家の本棚はおばあさんが読むようなロマンス小説でいっぱいだったもんね。そんな君が言うんだからその通りなんだろう。ちょっと、13番目のファビオは国宝よ。男が好きなわけじゃないのに、どうしてロマンス小説を読むんだい？ああいうのを読むと、主役の置かれた状況に自分を重ね合わせられるから。その主役が筋肉ムキムキの男だったとしても？ええ、もちろん。君は自分をどういう人間だと思ってるのかな？いや、でも物語を読めば何とでも置き換えられるよね。ちょっと別の質問をしてもいいですか？何？どうしてダジャレをそんなに嫌っているんですか？あら、ダジャレに辟易してる人はたくさんいるのよ。それはそうですけど、あなたの場合は親の仇みたいな剣幕でしたから。ダジャレはね、すごいツールだなと思いますよ。頭の回転が速くないと回らないというか、まあでも同じの言い続けるのはどうかと思うけど、いろいろ出せる人はマジですげえなって思うよ。自分がバカになったような気がするからよ。どういうことです？子供の頃、家族全員ダジャレ大好きで、機会があれば言ってやろうと待ち構えてるような感じだった。で、私だけがダジャレというものを理解できてなかった。数年後、ようやく理解できるようになったんだけど、でも、全然面白くなかったの。期待がでかすぎたかな。自分がバカになったように感じた。そもそも面白くもなんともないひどいジョークよ。そんなもののために。その話、何度も聞いてるから、むしろ録音でもした方がいいくらいだけど、ベティ、ちょっと冷静になりなよ。冷静よ。文句を言ってるからって必ずしも興奮してるわけじゃない。そう。本当にそうならいいんだけど。大丈夫だって、私が本気でイライラしたり怒ったりしてるときはあなたにもわかるはずだから。あまり想像したくないな。まあいいわ。犬たちを見てくる。私は獣医だし。それになんだかみんなやけにお行儀よくしてるみたいだから。これからトイレが悲惨なことになるのになぜお行儀よいんだ。怖い。気をつけて。おかわりなさいますか？ブルームライトをください。2杯お願いします。わかりました。ブルームライトを2杯。コーギーが怖いよ。何が起こるんだよ。やめてくれ。はい、間違えて。はい。3、4。デルタパウダーが1、フラナガイドが2、カルモトリンが1、2、3をオンザロックでミックス。あれ？オンザロックでミックス。あ、熟成させてください。はーい。はーい。デルタパウダーが1、フラナガイドが、皆さんもうこっち見るとこ。フラナガイドが2で、カルモトリンが1、2、3。オンザロックでミックス。2、3、4。デルタパウダーが1、フラナガイドが、1、2、3。オンザロックで熟成してミックスか。ブルームライトを2杯。はい。ありがとう。
お二人はとても仲がいいんですね。社内のどこを見回しても僕以外に人間の形をしていて知覚を持っている者は彼女しかいませんからね。仲良くやる以外にないんです。知覚？人間の形をしたものとしては他にもテスト用のマネキンや等身大パネルが置いてあるんです。なるほど。でもそれだけが理由じゃないように思いますけど。だって人間の形をしていて知覚を持っている者が他にいなかったとしてもいがみ合う人たちだっていますよね。そうですね。ベティの性格に我慢できる人はあまり多くありません。すごくいい人なんですが、思ったこと何でもズバズバ言うので。ええ、そうみたいですね。彼女が犬に接しているところをぜひ見てあげてほしいです。たとえ一瞬のことにしろ、すごく寛大で思いやりがあるというところが見られますよ。それはいいな。犬たちがママと呼ぶのも、決して冷やかしの気持ちからじゃないんです。なるほど。犬が人間を冷やかすなんてことがあるんですか？それはわかりませんが。たとえ一瞬のことにしろですって？盗み聞きしてたのかい？あなたはたまにはいいこと言うじゃない。おいおい、僕が問題児みたいに言うのはよしてくれ。誰かに褒められるのってとても気分がいいのね。自分でも実践してみたら？またの機会にね。私が好意を返すと思ったら大間違いよ。犬たちの様子はどうだった？一匹がトイレで鏡に映る自分と喧嘩して鏡に激突してた。結局、衝突は起こってしまったのか。運よく大ごとにはならなかった。頭をフラフラさせてたけど。コーギーがどうやってシンクの上に登ったんです？あれだけの短足だけど、驚くほど身軽で速くて抜け目がないのよ。ああ、そうだ。これを頼んでおいたよ。あら、ありがとう。ところで、ベロニカとはうまくやってる？別れたわ、先月。なんだって？あまりうまくいってなかったの。お互いの存在に慣れっこになってしまって。いろんなことがマンネリ化してきて。それでひどいことになる前に別れようって話になったわけ。どうしてもっと早くに教えてくれなかったんだい？どうして？私と付き合いたいから？なんでかな？あなたを困らせたくなかったんだと思う。それでしばらくしたら特に言うほどのことじゃないかなって思うようになって。今後はちゃんと僕を信用してくれよ。わかった。そうだね。こういうの何が苦手かって、調子はどうって尋ねるのはガラスの破片でいっぱいの床の上を歩くようなものだってことですね。相手が全然大丈夫じゃなかったり、最悪の場合死んじゃってる可能性だってあるわけですし、さっきまで楽しい時間だったのが一瞬にしてパーになったりしますから。そうね、その通り。あなたを信用してなくてごめんね、ポンコツくん。いい。大丈夫、君の気持ちもわかるから。ねえ、バーテンダーさん、そういえば今日は随分絡むのね。犬の相手ばかりするのも限界があるし、それに今日はそもそも犬の数が少ないですから。私、お邪魔でしょうか？いいえ、ちっとも。あなたがいなかったら誰がお酒を出してくれるの？客が乗った瞬間から雑談を始めるタクシー運転手だみたいなものですね。でも、あなたは運転手よりずっといい匂いがします。ありがとう。おっと、もう5時45分か。実は、こういうお店は、地元のタクシー運転手と結構付き合いがありまして、酔っ払ったお客さんを家まで送ってくれますから。本当にお客と話すのが好きなのね。あなたの仕事の一番いいところはそこかしら。かもしれませんね。モールとかバーとか
たくさんの人がいる場所に腰を落ち着けてぼんやり考えるのが好きだったんです。ここにいる人みんなにそれぞれの物語があるんだろうなって。自分がちっぽけな存在だって気づかされる。誰にでも夢や恐怖があって愛する人がいて、二人の人間がいたとしても深く掘り下げてみれば、両者の違いは思ったほどには大きくない。それどころかほとんど違わない。こういう仕事をしているといろんな話を耳にします。誰彼構わずに問わず語りする人がいれば、お酒が入った時にしか語らない人もいる。パッと見にはどれだけ似ていても、二人として同じ人間はいない。それってすごいことです。それだけの知恵があれば、情報屋として引く手あまたかもね。そういうのには興味ありません。誰かに警戒されるよりは、親身になって話を聞いてくれる人だと思ってもらいたいんです。この世の中、まだ捨てたもんじゃないわね。僕は？あなたは口を開けば犬って、その話しかしないじゃない。おかわりが必要な犬がいないかどうか見てきますね。わかりました。いってらっしゃい。はい。とりあえずちょっと寒いから暖房つけよう。暖房をつけたついでにあったかいお茶入れていい？これは、よいしょ。いい匂いだな。30種類のお茶のティーバッグが入っているやつの一つ。白桃煎茶ですね。香りがめちゃくちゃいいな。熱っ。さて、じゃあガラガラバケツの相手をするか。お前名前よ。急いでくれ、ビールじゃ。はい。はい。彼に何でもいいから何かを。急いでるみたい。ビール言うてたやん。まあ何でもいいんだろうな、実際。ビール。はい。まあビール出しますけど。1、2、デルタパウダーが1、2、カルモトリンが1、間違えちゃった。2セット、1、2、3、4。すごい勢いで間違えてんな。1、2、3、4。2、デルタパウダーが1で、ブロンソンエキスが2。デルハイドが1。ミックス。はい。ありがとうよ。じゃあ、チェキン。どうしてグラスを割ったの？イソギンチャキじゃ。酔ってるのかな？わからねえかな。あんたはビールを急ぎで作った。俺はそいつをチャキンと割った。つまり？言って。今日はいまいち受けが悪いな。いつ受けたんだ、これを。ダジャレが大嫌いって気持ち、ちょっと分かってきた。いや。今のは、あいつのせいだ。今のはあいつのせいだよ。いや、日本語訳が素晴らしいな。はい。ちょっと、バッドレンダー。変わった名前よね、バテレンダーって。かわいい。酔ってる。まさか。どうしてこんなあっという間に酔っ払ったんです？昨日より全然飲んでないのに。でも、ここに来る前にボトル1本開けてるんです。じゃあダメだわ。よくボトル1本開けた時点で大丈夫だったな。どうして？僕が聞きたいくらいですよ。まあ、それだけお酒に強いってことなんでしょうけど。グランテンダーさん、ここにいるロボットの親友のために乾杯したいの。私の口の悪さに30分以上耐えられるのはこの人。いや、このロボット。いや、これだけだから。かわいい。
こいつがいなかったら私の仕事は5倍も退屈で、人生は2倍も無意味なものになってたでしょう。かわいい。乾杯。でも、飲み物はどこです？ないならさっさと作りなさいよ、ベントレーダー。それがあなたの仕事でしょ？ビールよ、ビール。でかいのね。はい。彼女にビールの大ジョッキを。かわいい。いいよね。なんだろう。この二人がパートナーとして面白いのめちゃくちゃいいな。コンビ？好き。じゃあ、乾杯。ちょっと参加してよ。乾杯。乾杯。乾杯。シラフの時はむっつりしてて、酔ってる時は上機嫌。学生時代からずっとこんな調子なんでしょうね。ちょっと、学生だったのが大昔の話みたいな言い方やめてくれる？アルコールの味が好きというのはわかるけど、酔っ払って何か得があるのかい？そもそも私は酔ってません。でも、ずいぶん楽しそうじゃないか。私は幸せな人間なの。酔ってる時にはね。ともかく、今の質問にちゃんと答えるのは不可能ね。ただ好きなの。肉体が必要としてる。求めてるの。それは、アルコール中毒って言うんじゃない？確かに。失礼ね。アルコール愛好家と呼んで。まあ人間っていうのは、とにかく軽率なことをしたがる生き物なのよ。じゃなきゃ、あえてフグみたいな気持ち悪い魚の毒を残したまま食べようなんて思わないでしょ？激辛料理を食べるのも、バターミルクを飲むのも同じ理由からよ。これを食べたら、どんなにことになるか実験してみようぜ、なんて発想は、正気の沙汰とは思えないでしょ？おまけにそんなクソみたいな食べ物から薬が発見されることだってある。一番最悪なのがペニシリンを発見した男よ。わかったよ。でもやっぱり君は酔ってるね。シラフなら私の知ったこっちゃないわよで済ませてるところだからね。おバカなロボットさん。ねえ、そういうあなたはどういうロボットなの？リリムだよ。いつも思うんだけど、リリムって名前は女っぽすぎるんじゃない？じゃあ質問を変えましょう。あなたはどんな種類のポンコツなの？知らないのかい？気にしたこともないわ。でも、今がぜん興味が湧いてきた。そう。わかった。明日にはもう覚えてないだろうけど。僕は DT01D。社会性発達型のロボットだ。DFC72 みたいに？いやいや、DFC72 は可能な限り人間の肉体を再現したモデルだ。人間社会にうまく溶け込ませるためにね。僕らはもっと柔軟性に富んだ労働用リリムだよ。生まれた瞬間からどうして労働用なんていうたった一つの運命に縛られないといけないの？やりたいこと何でもすればいいのよ、おバカなロボットさん。自分の夢を追いなさい。今も追ってるよ。一つの目的のために製造されたり、プログラミングされたりしてるっていうのは、その目的に向いているっていうだけのことで、ロボットに選択の自由を与えるというのが ADN 法の主眼だからね。まあ、それは置いといて、柔軟性があるって自分で言ってたけど、そうは見えないよ。そうだね。まだ筋肉アップグレードを施したことはないけど、僕は200度の環境でも汗一つかかずに耐えられるんだよ。すげえな。リジムって汗をかくの？冷却剤だけどね。なんでもいいわよ。あなたがどんなロボットだとしても、私にとって特別であることに変わりはないんだから。リリムだよ。なんだって構わないの。特別といえば、犬と結婚できる法律はどうして未だに制定されないんだろうね。お前、されたら、するつもりだな。なんですって？だって、
人間がロボットと結婚できるなら、あ、間違えた。リディムね。リディムと結婚できるなら、5本。犬とも結婚できるべきだと思うんだ。真面目。真剣。ディエベティ。アバトレンダーさん。はい。私ですよね。この人、犬とやりたいんですって。なんか言ってやって。なんですって？そうじゃなくて、今の時代、リリムとも結婚できるわけだから、動物とも結婚できるようにすべきじゃないかって言ってるだけだ。だって、リリムと違って動物は人間の形をしてないでしょ？じゃあ、猿は？猿とやりたいってこと？そうじゃなくて、それに犬は、っていうか動物全般がそうだけど、結婚に同意できないしね。でも見てよ、この犬たち。確かに彼らの認識能力は7歳児並みかもしれないけど、会話だってできるし、お酒も飲めるし、議論もできるんだよ。じゃあ、7歳児とやりたいのね。まあそうなるよね。それを聞いたら喜ぶ常連が一人います。来てー。そうじゃなくて。だって、リリムが人間と結婚できるのは、そのリリムが完全な知覚能力を手に入れた場合だけよ。仮に結婚できたとしても、結婚生活で得られたデータはコレクティブソースの改良に利用される。それに犬は私たちをそんな風に愛したりはしないの。結婚みたいに人間本位の考え方を犬に当てはめるのは、肉食動物に野菜を与えようとするようなものよ。わかる？さすが元ベジタリアン。君は酔ってる時は本当に冴えてるね。酔ってません。まあそれはともかく、犬や猿とやりたいならやればいいのよ。同意できないからな。結婚とか、養女とか、そういうのを引き合いに出すのはやめよう。はっ！もし、本気で7歳児とやりたいのなら、カウンセラーに見てもらった方がいいかも。ベティの中でどんどん7歳児とやりたいことになっていく。違う。犬とやりたいわけじゃない。猿とも、7歳児とも。よかったー。じゃあ、どうして犬と結婚したいとか急に言い出したのよ。それは、ただ、ここにいる犬たちはタキシードを着てるだろ？それで、結婚式場にいるみたいな気持ちになっちゃったのかな？ブライダル用のドレスを着たらどうなるだろうって。可愛いだろうな。ちょっと想像してみただけだよ。酔ってるのはどっちかしらね。待って、私は酔ってなんかいないんだから。でも、あなたは酔っても眠くなるだけなんでしょ？リミットとかあるの？例えばどれくらい飲むと意識を失うとか。いや、頭が混乱して役立たずにはなるけど、意識を失うことはないよ。多分意識を失えば、その後ひどい経験をせずに済むんだろうけど、酔いが覚めるまでいつも24時間以上かかるんだ。二日酔いかな？それにしても人間の欠点までをもどうしてリズムに全部適用したんだろう。それについては記事を読んだことがあります。確か人間と同様の欠点を与えることで、リズムも人間と同じ発達の段階を踏むようになるとか。じゃあ、リリムが食事中に時々唇を噛んじゃうのもそのせい？そのようですね。じゃあ、聞きたいんですけど、あなたは解剖学上どれくらい正確に再現されてるの？あ、飛ばしちゃった。うっかり。そこは僕だけが知ることであって、君が知ることじゃない。まだお帰りなさいますか？飲む。じゃあ私はね、飲みすぎだよ。やめときなって。何よ、私のパパでもないくせに、小言言わないで。ベアトリス・アルバート、それくらいにしておきなさい。はーい、ママ。くそちょっと、変な性癖を使いましたが、大丈夫です。僕は元気です。
ダメなんだって、そういうの。ダメだって。ほんとダメだって。ほんとダメだって。見たい。本当に僕の頭がおかしくなっているので、すでにおかしくなっているのであれなんですけど、おかしくなって、夏コミでバルハラの本が出たら面白いなって僕もそう思いますよ。ダメだ。ダメだ。これスクリーンショット撮りたいぐらいだな。撮っていい？いや、やめとくか。動画で見返せるか後で見てくれ。はい。びっくりした。先に車に戻って寝ていなさい。そろそろお開きです。でも、やめて。もうダメ。もうダメ。いや、こんなとこで性癖疲れると思わないじゃん。ジュークボック。Where do I go from here? これ好きだな。BGM あげようかな。大丈夫、落ち着いてきた。よし。ダメだ。セリフが強すぎる。でもママ、行きなさい。はーい。じゃあまたね、バーテンダーさん。おやすみなさい、ミズ・ベティ。どうやらうまくいきましたね。本来なら仕返しが恐ろしいところですが、明日になったら何も覚えていないでしょうから心配はいりません。ところで、どうして彼女のことをミズ・ベティと呼ぶんです？教師でもないのに。エチケットだから、わからないけど。それに、そう呼ぶのがふさわしいような気がして、おでこのせいかな？それはね、わかる。これは結構音がでかいな。ザーズフズ読めねえ。インシャドウ読めない。スキャンライン。スキャンライン。好きすぎる。こら。いや、スキャンラインいいな。ちょっとだけ入れてみようかな。では、少し失礼して帰る支度をしてきます。わかりました。バイバーン大好きっ子。バイバーン大好きっ子。はい。よう、今日はもう閉店です。チキシャー！みんなタクシーに乗れました。ではこれで失礼しますよ、バーテンダーさん。急な予約にもかかわらず素晴らしいサービスをありがとうございました。仕事ですからお話を聞けてこちらこそ楽しかったです。いえいえ、こちらこそ。素晴らしいお店だと仕事仲間にも紹介しておきますね。ありがとうございます。またのお越しを。ええ、きっと来ますよ。ミズ・ベティにもよろしくお伝えください。ええ、もちろん。それでは、おやすみなさい。終わったか。ところで犬の方は、ええ。あの人たちは常連になってくれそうな感じでした。そうか、また来てくれるといいな。というか、また来てくれた時にこの店がまだあるといいな。ボス、この前から様子が変ですけど、大丈夫ですか？私は大丈夫だ。が、このバーはそうではない。というと、お前には教えておくべきだろうな。金曜日に BTC から通達があってな。ここ数ヶ月間、バルハラは思いのほか売り上げが少なかった。つまり、この店が地図上から消滅する日も遠くないということだ。この野郎。かわいい。これが3日間か。そして、犬がなんかしたのは特になかった。可愛かったな。西暦 2077X 年、グリッチシティ。ここは存在すべきでない街、企業と犯罪帝国が牛耳るタックスヘイブン。全市民に監視用のナノマシンが注入され、腐敗した政府の方を守らせるべくホワイトナイトたちが目を光らせている。
あらゆる形の暴力が蔓延し、無力な人々の日常は急速に脅かされつつある。打ちのめされ、仕事や家族、勉学のことだけを考えようとする者、街から逃げ出そうとする者、諦めて受け入れる者。そんな彼らにとって答えはグラスの底に沈んでいる。大通りから少し入った狭い路地に、スラム街のそばにそれはある。BTC 認定バー番号 VN と読めなかった。私たちはバルハラと呼んでいる。コンクリート砂漠の小さなオアシス。疲弊した人々を待つ魂たちの泉。物語はここから始まる。操作線が入ってるオープニングもいいですね。この感じたまんないな。ジルとガビーですね。よいしょ。待って、じゃあ最初からやるか。このアナのデモって最初のやつだよね。見たことある気がするんだけど。12月12日月曜日。うわ退屈な夜。まあ、犬の相手をしなくていいだけマシか。いつもならここで犬のお客が来てオチがつくところだけど、今夜は違うみたい。犬といえば、ギルは一体どこに行ったんだろう。暇そうだな。うわぁ、悪いな。起こしたか？寝てませんよ。目は開いているでしょ？大学には行ったんだろうな。じゃなかった。大学には行ったんだろ？ならわかるだろう。目が開いていても寝てるときは寝てるもんだ。心配するな。怒ったりはしないさ。今夜は随分暇だからな。そうなっても仕方ない。やったことないな、これ。実際、今夜ほど暇な夜はお前がここで働くようになってからじゃ初めてだ。そうなんですか？ああ、ロバートのやつが働いていた頃にも似たような日があった。それ、誰です？この店の最初の従業員さ。哀れなバカ者でな。空中浮遊薬を決めて、ビルの上から身を投げた。うわぁ。一応薬は効果を発してな。それで、奴は宙へ浮かび出して、そのまま止まらなかった。その後、奴の死体は飛んでいる最中のカニエバニア行き民間機の鼻面をべっとりよがす形で見つかった。それはすごい確率ですね。まあ、それはともかく。そんなに軽く流せる話ですか。その夜、お客は一人も来なかった。道を聞きに来る迷い人さえ来なかった。だが、突然少年が一人入ってきた。そいつは見るからに未成年だったんだが、あまりに退屈だったもんで、一杯注文させてやることにした。私は彼にカルモトリン抜きの飲み物を出した。注文することは許しても、未成年の坊やにアルコールを出すつもりはなかったからな。そして支払う段になって、坊やは自分の持ってる金じゃ足りないことに気がついた。するとそいつは、シャツを頭からすっぽりかぶって、俺は幽霊だと叫んで、逃げ出そうとしたんだ。だから私は、奴のことをバーの外まで思いっきり蹴飛ばして、幽霊なら痛くないだろと言ってやったのさ。ボス、本当に未成年の子を蹴り飛ばしたんですか？そんなわけないだろ。ただきつく叱って、いくらか皿洗いをさせただけさ。私が純粋な若い子を蹴り飛ばすなんて、ちょっとでも思ったのか？すごく傷つくじゃないか。まあ、とにかく、シャキッとしろ。そのうち客が来るかもしれんからな。だといいですけどね。ちょっと、待ってください。そういえば、ギルの身分証明書って、ロバートって名前じゃありませんでした？いや、そんなことは、ロバートじゃん。ロバート死んでないことになってないか？まあいいか。ああ、まあいい暇つぶしにはなりましたよ。それじゃあ、どうしようかな。グラスでも整理しますかね。
うちに帽子型のグラスなんてあったんだ。すいません。あ、ごめんなさい。すぐに行きま、いた。ああ、ここで来るのか。大丈夫？ええ、ご心配なく。バルハラへようこそ。ご注文は何に、どうかしました？お客さん、まさか未成年じゃないですよね。そうね。ちゃんとした固形食が食べられる年なら、お酒だって問題なく飲めると思うけど。そういうことじゃなくてですね。はいはい、年は大丈夫よ。ちょっと前に21になったばかりだから。なんか見えたな。何かが見えたけど読めなかったな。これでも信じられない？どうしたら信用してくれるの？変な感じ。きっと睡眠不足かなんかだ。この既視感は何なんだろう。いえ、大丈夫です。ご注文は何にします？そうね、シュガーラッシュが飲みたい気分かな？わかりました。少々お待ちください。彼女にシュガーラッシュを、でもちょっと若すぎるよな。お酒抜きで出す ?1、2、デルタパウダー1、カルモトリン適量をじゃあ抜きにして、ミックス。操作線いいな。まあ、単純に画質が悪くなるだけなんだけど、操作線いいな。味だよね。どうぞ。ありがとう。ちょっと待って。これアルコールが入ってないんじゃないでしょう。はい。私のこと本当に未成年だと思ってるんだ。ええ。教えてあげるけど、私も妊娠だってできる年なんだからね。それは16からじゃないのか？残念だけど、それとこれとは関係ないんです。もう。でもま、考えてみたら、これも悪くないかも。つまり、私を子供扱いしないでってこと。ねえ、私のこと本当に未成年だと思う？まあね。でも、もうちょっと上に見えるかな。じゃあ、どうしてアルコールを出してくれなかったの？からかおうかなって。お客をからかう？あなた、いつもそんなことしてるの？じとめ超可愛いんだよな。くそー、可愛い。たまに、からかっても許してくれそうな人にだけね。ねえ、若く見られるからって、どうしてそんなに怒ってるの？それにしても、すごい、胸が、ムチムチだな。それは、あのさ、年下に間違えられて気を悪くするのは若い人だけだと思うんだよね。まあ、正直、うちの常連の 95% よりは年上に見えるよ。じゃあ、あなたはいつも13歳かそれくらいに見える人たちにお酒を出してるってこと？ええ。それじゃ、ことをはっきりさせましょうか。身分証明書を見せて。どうぞ。でも、2007X だから、確かに超えてるのか？何も問題ないようですね。ミズ・アナ・グレアム？アナ・グレアム、どこかで聞いたことがあるよな。何よ、私の名前が面白い？ジョークの一つでも言ってみたら？丁重にお断りしておきます。私本気だよ。ほら言ってみなよ。みんなすっごく簡単だからって誰も私の名前でジョークを言わないの。それでも丁重にお断りしておきます。つまんないの。そうだ、あなたの名前を教えてよ、ミズ・バーテンダーさん。私の名前ですか？私の名前は教えたでしょ？だからこっちにもあなたの名前を知る権利があると思うの。それはそうね。私はジル。ジル？その後は？ただのジルですよ。フルネームを知りたいの。単にジルって呼んでください。いいわ。じゃあ私の中では、ジョアンナ・イグナシア・ローレント・ローンってことにするから。略してジョーね。どうぞ、お好きなように。ねえジョー、ここってとっても錆びれてない？ジョーって呼ばれた。今日はとりわけ暇なんですよ。とっても暇なんです。
あなたが来てくれてよかった。退屈で死にそうなところだったの。いつもそんなに忙しいってわけじゃないけど、今夜はそれでも異常なくらい暇でね。これ、金額の表示があって増えてないっていうのはやっぱ意味があるのかなつまりここってそんなに繁盛してないわけ？常連のお客さんはいるけど、表通りのバーみたいなわけじゃない。でも私、このお店好きだな。居心地いいし、なんとなくだけど安心できる気がする。なんか、こうやってやってるとアナいい子だな。いや、まあ飲み物全部下にジャバジャバになってるんですけど。奇遇ね。私もそう思ってるの。普通ならこういう場所は逆のイメージを持たれがちだけどね。仕方ないとは思う。ここは街で一番素敵な場所ってわけでもないから。残念だね。こういうポツンとした場所の感じって好きなんだけど。ここにいれば街のうるささも聞こえない。いい感じ。とは言っても、こういうポツンとした場所にはよく慣れてるから単に懐かしいだけかもね。やっぱり幽霊なのかな。あ、闇があった。なるほど。懐かしいね。そういえば、今気づいたんだけど、あんなに疑ったくせに、どうして最初に私の身分証を見なかったの？まあ、退屈してたから。なるほどね。それに、あなたは未成年じゃないって感じたの。え？どうして？お酒を頼んでから逃げられると思って入ってくるお子様はたくさんいるけど、みんな緊張してビクビクしてるから。普通はそんなお子様に飲み物は出さない。自分が何に手を出してるか分かってない子ばかりだし。堂々とした態度で未成年が入ってきた時はどうするの？その子たちの見た目が青年に見えるなら、お酒を出してもそんなに後悔はしないかな。子供だって分かってたら何も出さない。とはいえ、私だって時々は出し抜かれるけどね。それじゃあ、私は堂々としてたわけ？そう。なるほどね。ねえ、じゃあ、私が大人だって分かったんだから、もう一杯頼んでもいいかな。何にする？そうね、何か甘いものをちょうだい。甘いものね、了解。彼女に何か甘いものを。とはいえ、出てしまうんだろ？ 1、2、3、4、5。ブロンソンエキスが1、2、3、4、5。デルタパウダーが2、フラナガイドが1、2、3の、カルモトリンが1、2、それはフラナガイドだ。デルタパウダーだ、それは。もう、2、3、4、5。ブロンソンエキスが5の、デルタパウダーが2、フラナガイドが3の、カルモトリンが1、2、3。熟成させてミックス。まあ、どっかで間違えたようですね。もう、3、4、5。デルタパウダーが2で、フラナガイドが1、2、3。カルモトリンを3つ熟成させてミックス。何を間違えたんだ。どうぞ、甘いカクテルです。ありがとう。相変わらず0円だな。他のカクテルもみんなこんなんだったら私アル中になっちゃうかも。それは冗談でもやめてね。どうして？バーテンダーなら嬉しいんじゃないの？お客にアル中になってほしいバーテンダーなんていない。選手をステロイド中毒にしたいトレーニングコーチがいないのと同じ。ああ、そういうこと。それはその通りね。それにしてもこれすっごく美味しいよ。ねえ、じゃあ、あなたはお酒飲むの？まあ、お酒を飲まないバーテンダーなんていないと思うけど。どうかな？虫歯だらけの歯医者さんに会ったことあるし、そういうバーテンダーもいるんじゃない？きっといないよ。ベジタリアンのシェフがバーベキューレストランを経営しているような感じ。そうかな？これは自分が嫌いなものを作れるかって話じゃないと思う。自分が好きじゃないことをする意味ってあるのって話。そうか。そうだね。なるほどね。虫歯だらけでも歯医者さんは歯医者の仕事が好き。じゃあアルコールが嫌いだけど、バーテンダーの仕事は好き。いるかな？どうかした？
まだ私を名前で呼んでくれてないよね。まだ、なんで？私の身分証を大声で読み上げた時以外、私の名前を言ってない。こっちはあなたの名前を何回も何回も呼んでるのに。ジョーじゃないけど。特に名前を呼ぶ必要はないかと思って。ねえ、お願いだから呼んでよ。それはまた、どうして？なんだろう。つくためかな。名前を呼んで、私の名前を呼んで、名前を呼んで。ああ、アナ。もう一回。アナ。そう、もう一回。あ、ナナ。まただ、あの変な感じ。誰かの格好でも覗き込んでる？メガネかけた方がいいかな。ねえ、もっと。どうして名前を呼んでほしいの？人から名前で呼ばれるのが好きなの。親しみがこもってるし、それにふわふわした気持ちになるの。わかるけど、人に名前を呼んでって頼むのはなんだかちょっと。おかしい？というか、変。そんなの関係ないもん。前にね、毎朝私の名前呼んで起こしてくれる人がいたの。名前って大事なんだよ。一度名前を知れば、その人との間にある壁なんか消えてなくなっちゃうんだから。一度何かに名前がつけば、大事な家族の一員みたいに思えるようになるんだよ。変だからって何？それも素敵でしょ？じとめ最高。かわいい。ジョーって呼ぶのも、名前をそんな風に使うのもやめて。ねえ、アナ、一つ聞いてもいい？名前で呼んでくれるなら喜んで。あなたのその腕。ああ、これ？そう、片方ないの。変って言ったからないことに気づいた？実はあなたが入ってきた時から聞いてみたかったの。ちょっとは嫌そうな顔してよ。あなたを怒らせようとしてたのに。じゃ。それで何が聞きたいの？どうやってなくしたか？もし嫌じゃなければ。嫌じゃないよ。むしろ誇らしいぐらい。どうして？だってこれはナノマシン拒絶症を生き残った証だから。ほんと？ナノマシン拒絶症って妊娠中に胎児の段階で見つかるものだと思ってた。普通はそう。でも例外もある。ナノマシン拒絶症候群には2つのタイプがあるの。1つ目は一般的な方。こっちは普通、胎児の時点で判明するの。これにかかったらキャットブーマになる手術をするしかない。2つ目はティーンエイジャーの時に判明するの。すごく珍しいんだけど、それでもたまにいる。じゃあその腕は？ナノマシン拒絶症は基本的に体が自分で自分を攻撃しちゃう病気なんだ。体の組織が剥がれ落ちて臓器が機能しなくなる。私はラッキーだった。腕と足の指を一つかみなくしただけで済んだ。わかる？ちょうど5本なくしたから一つかみ。とにかく、義手は持ってるんだけど、今はちょうどメンテナンスに出してるの。あ、なるほどね。外してるとちょっと変な感じ。まだつけてるみたいな感覚がする。つい少し前にも物を掴もうとしたんだけど、腕を動かしてるつもりなのに、立ったまま、ただ突っ立ってたの。ところで、もう一杯頼んでもいい？ない腕の話はそれからにしましょう。オーケー。何がいい？今度は何かエレガントなやつを。わざわざバーに来たのに高級なカクテルを頼まないなんて変だもんね。オーケー。今度はエレガントで高級そうなものね。でもね、全部ジャバジャバ落ちてるんですよね、これね。もう。なんだろう、でもこれ話だけ聞いてると本当にまだ全然生きてるみたいな感じなんだけど。でもそうじゃないんだよな、オンザロックでブレンド。
マーキュリーブラスト。綺麗だな。マーキュリーブラスト。あ、もう、こんな時間なの？あれ？嘘でしょ？まあいいか。どうぞ。見た目は高級そうだね。注文したことをちょっと考え直したくなるくらい。ちゃんと飲んでよ。えへへ。なんか、フラフラしてきた。気持ちいい。そうそう。ずーっと病院にばっかりいたけど、今はもう違う。自分の人生を生きてるの。でしょ？いいことも悪いことも体験したいの。静かな隔離室に閉じ込められて座ってるのなんて、もううんざり。あ、その気持ちわかる。待って、隔離室って？タイプ2のナノマシン拒絶症患者は、ナノマシンを空気中から取り除いた特別な病室に入れられるの。そうすることで、体にナノマシンが吸収されないようにしたり、症状が悪化したりしないようにするんだ。まあ、病室での思い出も全部が悪かったわけじゃないよ。3年か4年くらい、そういう病室の中で過ごしたかな。本当に？そんなに長く？遺伝子レベルでの治療は受けなかったから、長くかかる代わりに、そっちの方が安くつくの。不満を言うつもりはない。だってその治療のおかげで今生きてるんだもん。それに素敵な思い出もたくさんあったし。あなたが言ってたポツンとした場所への懐かしさってやつね。そう。大丈夫？大丈夫。ふらふらするだけ。ねえ、じゃあ、2つ飲み物を頼むからさ、そしたら2人で分けっこしない？なんですって？ほんと言うとね、治療してた頃の話をしてると、少し心細くなるの。ダメなことだったら頼んでごめんね。でも、お願いしたかったの。普段ならやらないんだけど。まあ、今回は特別ね。ほんと？やったー。それじゃあ、ピアノマンとピアノウーマンを一つずつ。お待ちを。ピアノマンとピアノウーマンを。アデルハイドが2。あ、間違えた。3、2、3、4、5。フラナガイドが2、5。カルモトリンを3、オンザロックでミックス。いやー、金額全く増えませんね。ピアノマンとピアノウーマン。何も出さなかったらどうなるんだろうな。できないのかな。1、2、3、4、5。1、2、3、4、5。2、フラナガイドが3。パラモトリンが3。熟成させてミックス。綺麗だな。はい、カクテル2つ。あなたはどっちにする？マンとウーマンどっちがいい？私はどっちでも好きに選んで。わかった。じゃあ、ウーマンにするね。乾杯。あ、一緒に乾杯しろってことね。ほらね乾杯。乾杯。イエーイ。かわいい。大丈夫？多分。なんだかフラフラして、悲しいの。悲しい？ラネットが恋しくて。ラネット？それは誰？彼女と私は病院で唯一のナノマシン拒絶症候群の患者だったの。私たち毎日いつも一緒だった。食事をするときも二人一緒。面会時間の時もそばにいてくれた。眠る時も泣く時も笑う時も彼女といつも一緒だった。私が腕をなくした時、彼女は自分がいつでも代わりの腕になってあげるよって言ってくれたの。それで彼女はどうなったの？東京風邪にかかったの。免疫システムがおかしくなって、東京風邪が彼女の体に入り込んじゃったの。
風邪の進行を和らげるためにお医者さんたちは治療を急ごうとしたんだけど、ナノマシンをただ暴走させただけだった。最後にはナノマシンが脳に達して、ああ。そっか、聞いちゃってごめんね。治療を急ぎさえしなければ、あと1年くらいは一緒にいられたかもしれなかった。最悪でしょ？でも、結局すべては悪い方に転んだ。私らネットにさよならを言うこともできなかったの。ただ、いなくなっちゃった。辛かったね。毎日、彼女が恋しいの。わかるでしょ？彼女のことを忘れたいなんて言うけど、本当は、この辛さをどこかにやっちゃいたいだけ。あれから2年経ったけど、まだ辛いの。もう彼女はいないんだってことが。それがすごく、寂しくて。ごめん。聞いてて気分のいい話じゃなかったよね、ジョー。そんなことないよ。気にしないで。それでもごめん。私ただ、私たちね、病院から出たらどこに行こうかって、たくさん計画を立ててたの。ムカつくナノマシン拒絶症がなければ、私たち仲良くなることもなかったのに。ねえ、これって不公平じゃない？なんで私がここにいて、ラネットはここにいないの？できる限り人生を楽しもうとはしてる、二人分ね。でもまだ、なんだか足りない気がする。あなたはどう思う？そうだな。おじいちゃんのことを思い出す。あなたのおじいちゃん？おじいちゃんは厳しい人だった。すごく誠実で、誰にもつまらないことで迷惑をかけたりしなかった。別に嫌われ者ってわけじゃなかったけど、大体の人はおじいちゃんの前だと緊張してた。おじいちゃんが死んだ時、どこからも悪口なんて聞こえてこなかった。おじいちゃんは普段は悪く言ってた人でさえ言わなかった。それ、本当？死ぬことの一番いいところって、どんな間違いがあったとしても、死んじゃえば関係なくなるところじゃないかな。些細なことなんて本当にどうでもよくなる。そうだね。ねえ、考えてみて。あなたが言うほど無理しなくてもいいんじゃない？つまり、頑張りすぎないでってこと。シンプルに、ただ生きてみるの。それができるって素晴らしいことでしょ？あなたが今どんな気持ちかはわかる。でも病気は治ったじゃない。いつかいい思い出だけ思い出せるようになるよ。だといいな。おじいちゃんとすごく仲良しだったんだね。大の親友だったよ。死んじゃった時はすごくショックだった。おじいちゃんのことで何か後悔してることってある？多分ないかな。まあドラマチックなお別れとかも特になかったし、私が家にいる時に病院のベッドで亡くなったから。どうだったかな？おじいちゃんとは喧嘩したことなかったから、残りとかもないんだ。そうね、こんなことを言っておけばよかったっていうのは少しあるけど、それって誰に対してもあるものでしょ？喧嘩したみたいな心残り、ラネットとの間にあった？ないよ。全然なかった。じゃ、大抵の人よりはラッキーだよ。そっか。何が言いたいかっていうと、気が沈んだ時は彼女が残してくれた楽しかった頃のことを思い出してみなよ。落ち込んだ時に幸せだった思い出を呼び起こしてみるの。そうしてみる。なんだかちょっと元気になったよ。ありがとう。どういたしまして。そろそろ帰らなくちゃ。素敵な夜をありがとね、ジョー。また寂しくなったらいつでも来てね。まあ、なかなか楽しい気晴らしになったかな。あ、ボス、どうかしたんですか？それは、私が聞きたいところだ。え？お前、1時間も独り言を言ってたんだぞ。そんなまさか、アナって女の子がそこに座ってたでしょ？いや、誰もいなかったぞ。宙に向かっておしゃべりしてるんなら、今日はもう店を閉めないかと言いに来たんだ。ずいぶんおしゃべりだったぞ。そんなはずないです。彼女はちゃんと代金も払っていったんですよ。登録書を見る限り、金はお前の口座から払われたことになってる。でも、飲み物も全部出したのに。床にぶちまけてた液体のことを言ってるのか？
後で誰かが片付けなきゃならんだろうな。いや、でも。ジル、大丈夫なのか？心配なんだが。一人で自分と会話する従業員なんてごめんだぞ。大丈夫です。ただ、本当に私以外誰もいなかったんですか？防犯カメラまでチェックしたんだ。ずっとお前が一人で喋ってるだけだった。きっと疲れてるんだろう。多分、すごく強烈な寝言だろう。そうかも。さあ来い。家まで車で送ってやる。休んだ方がいい。はい。一体、どうなってるんだろう。かわいそうなプロローグだったな。でもか、いやー。全部自分の口座から払われてることになってるとは良かったですね。思った以上に長くて、いや、ボリュームがあって楽しかったけど、これは、あれだな。いやー、エピローグも見れる。いや、明日に見ますよ。今日はさすがにもうやらんけど。エピローグ、出てる。罰ゲームじゃない。バッドエンドを僕迎えたから見られないと思ってたんだけど、それとも見られるだけでまだ解放されてないのかな？押してみてもいい？押すだけ。やらない。押すだけ。見れるわー。1月1日見れるわー。はい。やりませんけど。じゃあ今日、これでおしまいです。いやー、マジで見たい。帰った、明日やります。明日かな？でも、コーヒートークもやりたいんだよな。アルル万有記も続きやりたいんだよ。何かやります、明日も。じゃあ、今日はこれで、今日も原稿頑張ります。もう飯の時間じゃん。僕はなぜこんなに長時間ゲームを楽しかったからやってしまったけど、まあいいか。なねー、バイバイ。おい、6時半過ぎとるぞ、おい。